あんたに酒の何が分かんないバンみたいな。自由研究は酒造り。だから自分が苦労してでもいいバトンを渡す。マコです。ムーです。せーの、栄光不可能でです。本日はですね、新田本家さんにお邪魔させていただいております。大変忙しい時期に貴重なお時間いただきまして、とても忙しかったです。でも一番見ては楽しいそうです。はい、そうです。見せがいのある。そう今回はですね、お二人にインタビューというか、いろいろこうお酒に対するこだわりみたいなところをお伺いできたらなというふうに言っておりまして、とりあえず飲みますか。あ、そうですね。はい乾杯しましょう。乾杯。では穏やかのスパークリング。はい、大学スパークリング。自然栽培米瓶内二次発酵。甘酸っぱいっていうよりは結構ドライな感じ。有機農産物加工種類の印象いただいてます。結構しっかり味あります。はい。新田本家18代蔵元新田康彦と申します。私が今杜氏をしてます。うちのお酒の特徴はお米はすべて無農薬、有機栽培もしくは自然栽培のお米だけを使い、天然のお水しか使わない自然な酒造りを行っています。目標の一つは自給自足、来年の冬には自社山の杉の木で木桶を作ろうと。自社田の米、村の水、蔵に住んでいる天然の酵母、自社山の杉の木で桶を作って、それでお酒を醸すと。そうすることでオンリーワンのお酒造りができるのではないかと考えております。無農薬のお米にこだわる理由、弊社のミッションリーダーは日本の田んぼを守る酒蔵になると。一貫型の農業を進めることで田んぼの土を、農薬化学肥料で傷めるのではなく、どんどん知力が上がっていく。次の世代に向けて元気な田んぼを残す。そのために無農薬のお米をたくさん使って無農薬の田んぼを1枚ずつ増やす。そのために無農薬のお米にこだわっています。ただ一番のこだわりはやはり無農薬のお米で作ったお酒が自分で作っていて美味しいと思うので、無農薬のお米の酒だけにしました。銘柄としては自然酒と田村、どういう使い分けというか。もともと自然酒がうちが自然派に行く始まり、昭和42年に販売をしました。父の代の、商品です。でその自然酒を蔵内全体に広めていった、その中に平成6年に穏やかという商品を出しまして、穏やかは私が蔵元になった年に作り始めたお酒で、自然酒は伝統的な酒造り、肝と小本添加で、穏やかは無農薬のお米、天然のお水というところにはこだわりますが、その中でもいろんなチャレンジをしようと。今お飲みいただいたスパークリングであったり、隣にあります香山、これはワインダルチョロであったり、多産酵母を使ってみたり、境界酵母を使ってみたり、そういうその、自然酒と穏やかの違い、自然酒の、自社伝版という位置づけで、田村、自然酒のグランクリュ的なところに田村がありますので、田村は伝統的な自然栽培、天然水、肝と酵母の添加、穏やかは少しモダンな作りというところで、あとは、自然酒田村はしっかり熟成をかけて、乾してうまい純米酒に行きたい。で穏やかは、フレッシュジューシーな冷酒で、お料理に合わせて楽しんでいただきたい。自然酒をお父様の代からやられてるんですけど、そこってどういうきっかけでそういう取り組みが始まったんですか。日本のその自然栽培という考えを広めた方の一人に岡田茂吉さんという方がいらっしゃいます。岡田茂吉さんはその自然の力を借りて自然と共に生きましょうということで、その自然の方を日本に広めた同時に、その自然と共に生きようという理念のもとに、宗教の教祖でもあって、でその自分の、信じるところの自然栽培のお米で、その自然の神様におみきを捧げたいということで、その自然栽培のお米で、無添加の純米酒を作ってくださいというのがたまたま父、そういうオファーがありまして、じゃあその地元の農家さんと一緒に自然栽培の米作りから勉強して
市電車を作った。なるそれが昭和42年であったという経緯です。ほどなるほど。その頃ってでもいわゆる普通種全盛期そうだそうよですね。じゃないそのタイミングで振り切ったの相当すごいですよね。その時は多分全体の本当に 10% にも満たないぐらいのそのシェアだったと思うんですが、その資源種が出たそのすぐ後に、サリチル酸ショックというのがその当時はその酒税というのは大事な国税でありまして、日本酒が腐ってしまうと、酒税が上がらない防腐剤を入れなさいと教えがあったんです。それがサリチル酸という防腐剤を日本酒に入れると定説であると。ところがそのサリチル酸に発がん性が見つかってしまうので、サリチル酸まずいと。でもみんな使ってる。たまたまその時に、弊社の自然酒の他に全国で合わせて3銘柄のお酒が、言ってみればお上のお達しに歯向かってサリチル酸を入れてなかった。それがこう週刊誌にバンと出て一気にこう全国に広まって蔵でのシェアも高まってでそこからどんどんその自然酒が番長中心になっていくというそんな経緯があったと聞いています。お米自体も弊社でやるっていうのが動機でいくんですか？僕が戻ってきてからですから、平成6年以降なんですけど、その昭和40年前後、その父と一緒に地元で自然栽培をやってくれた農家さんがもうほぼほぼ、70年、でその息子さんはみんなお勤めしてる。おじいちゃんたちが引退すると、多分普通の栽培にみんな戻ってしまう。その前に自然栽培を僕らが勉強して、じゃあもし貸していただけるなら、田んぼを引き継いで、その自然栽培を継続するために、今のうちからこう勉強しておこうと。で、自社田で、米作りを勉強して、でやっぱりその年配の方たちが引退するタイミングで、じゃあ、田んぼを貸しますよということで、今、6丁の田んぼを自社で自然栽培するに至ってます。戻る前は何をされてたんですか？東京農業大学を優秀な成績で4年間で卒業しで、4年ほど地酒問屋さんで修行をしてで戻ってきて、父がちょっとね若いうちに大病しました。もう僕が戻ってくるときにはもう現役は引退してまして、とにかく早く戻ってきて早く社長になるということで。戻ってきて2年後ぐらいに社長になりました。28ぐらいで、僕もう25、6年社長やってて、もうそんなあれですか。僕はだから同じような感じで、親父がやっぱりちょっと病を患って、やっぱり社長業ちょっとしんどいってなったんで、僕は26ですよね。ちょっと比べて少し若いタイミング。いや、そうですね。慎重させてします。継がないっていう選択肢は実質は何だったんですか？僕はその親父とか蔵人さんが小学校の頃すごく楽しそうに見えたんですよ。そうなんです。酒造りって楽しいんだろうと思ってたの。もちろん楽しいこともあるんですけど、やっぱりいざ経営してみればそれだけではないにしても楽しいんだろうななんて思っていたので、何の迷いもなく農大から問屋行ってで帰ってくるいい旅です。僕の子供たちもやっぱりやりたいと言ってもらえるような会社にしたいだから自給自足だったり、あとはそのイベントも結構いろいろあるんですけど、そういうところにこれだけお客さんに愛されてるんだとやりたいと。日本酒の蔵というのはその免許制ですので、今新規免許っていうのが下りないから、新しくやりたいと言ってもなかなかできない、そういう意味ではもうやれる権利を持ってるという、やんなきゃいかん義務よりはやる権利を上に謳歌していたい、そんな小学校の6年生とかでなんかその自由研究は酒造り、最終的にはみんなで飲もうみたいな壁口から飲んでそれはさすがに怒られてる。
誕生会でクラスよ全員呼んでそう村人と一緒になんかみんな野球大会社員がすごい接待してくれる近くの広場でもうその休みじゃないのになんか僕の同級生と社員でこう野球やったりとか、楽しそう。カブトムシ取りとかあそういうのやってくれてたんですね、社員の人が。そのなんかサッカーゴールとか作ってもらいましたもん、クラブ人に。それでサッカーやってたりした。それでバンバンそういう思い出は俺もなんかあれですね、今はすごい良かったなと思ってますよ。本当酒造りしなかったら本当に何の取り柄もない。酒造り以外何もできない。本当酒造りしててよかった。技術正直言うとあんま上手ではないです。最終的にこれで使ってたいろんな師匠に教わった最終的にやっぱりその酒は作るものじゃなくてできるものだ。なるほど。そこは本当に思ってることだし、ちょっと逃げてるところかもしれませんが、やっぱ人事を尽くして、でも最後にその天命が下って出来上がったお酒っていうのはやっぱり神様が作ってくれたものだというふうには思っておりますので、自給自足のところをもうちょっとお伺いしたいんですけど、こういうふうにそれはまたどういうところから？そうですね、やっぱりその一つにはずっと考えているのはやっぱりそのオンリーワンの蔵でやりたいと。なるほど。やっぱりその存在価値のある蔵でみたいで、その試練の蔵で父がそのバトンを渡してくれたので、それを、受け取りながら、じゃあ次僕はそのバトンに何を足して子供にバトンを渡そうかなという時にそのやっぱり自給自足の蔵って他にはないんじゃないかなっていうふうに思ったのと同時に、でもそれを自給自足を強く思わせたのはやっぱり東日本大震災で、福島県は原発が爆発して、やっぱり僕らはその自然派の蔵ということでしたので、やっぱりそこを支持してくださる方ほどやっぱりその放射能というものにすごく過敏な反応されたんじゃないかなと思ってて、結構大変だったんです。その売り上げも2割ぐらい落ちて、その負の遺産を子どもたちに渡す、その今最終処分の方法は決まってないんだけど、何十年後かの未来にはその科学力が発達して放射能の最終汚染も最終処分もできるようになるんだろうと、そういうバトンをこう渡そうとしているのはいかんだろうと、その放射能で原発に頼りたくない、じゃあエネルギーを自給するしかないで、自給自足をもっと推し進めようというふうに至ってですね、やっぱりその2011年の東日本大震災、ちょうど実はうちの創業300年すごいやっぱり節目の年でもあったし、ここで自給自足というのを強く酒造りとかも肝にこだわりたりとかっていうところでいうと、結構よりハードな道に行かれてるっていう印象をすごい受けたんですけど。そうなんですよ、よく言われるのなんでそんなにこうなんか茨の道を行きたがるのかなってあるんですよね。崎陽軒も今後のさっきも話したんですけど、メンテとか考えたら結構パワーかかることになるから、あえてそこに突っ込んでいくっていうのがなんかすごい信念があるんだろうなと思ってたんですけど。そうですね、やっぱりそこはその強いいいバトンを渡したいという、その繋いでいくという思いで言ったら、そこに行くことはやっぱりその強みになるんだろうなっていうのがすごく強くですね。やっぱり福島県って今すごいお酒がいい美味しいお酒がたくさんあって、綺麗なフレッシュフルーティーみたいなところでいくと結構トップクラスの国なんですけど、やっぱそこに結構みんなこう集まってきてる部分があって、でもそこでずっと同じようなお酒を作ってって言ったらやっぱりそれ漏れていってしまうんじゃないかなという思いがあって、でそれこそ父が50年前に誰もやろうともしなかったようなことをあえてやってくれたのは、きっとやっぱりその何かいいものを僕に手渡すことでまた続けられるんじゃないか。だから自分が苦労してでもやっぱりいいバトンを渡すっていうことがその300年18代続いてきたことのやっぱり大きな原動力と思っているので、じゃあそのいいことであろうというものに対してはチャレンジしていくと、よりその個性をどんどんうちのみんなの個性が出るような
チャレンジについてはどんどんうちらしさって言ったら木本でやっぱりこう一つにはやっぱりその自給自足でいうとやっぱ酵母も自給したいなると酵母もし、まあ、測量が悪いとは言いませんけどやっぱり醸造の乳酸は自分たちでは作りませんので払わなきゃいけないでも蔵に住んでる乳酸菌が乳酸を作ってくれれば自給自足できる例えば木本に行きましょうで酵母の店に行きますよで、そのタンクも買わないで済むなら何もしようとないからそしたらじゃあ祖父が植えてくれた杉の木いっぱいあるから、そこで OK 作れば自給自足できるかつこうやってそういうところにこうなんか共感してくれる方がいて、すごいなんか何でもやしますよって言ってくださる方が後押しをしてくれるし、それはもうやっぱりこの道が間違ってないと思って進んでいくだからもう焦らないようにやっぱり美味しくないと意味がないと思ってるのでスペックありきではなくて作りありきではなくてやっぱり美味しいものができるでその上でやっぱり新潟らしさ伝統的なっていう順番で進んでいければいいかなと最終的に僕の死ぬまでに僕の夢が達成できなくてもやっぱりその夢をつないでくれるつないでいく仕事であるというふうに思いますのでその自分の一生を超えて、描いた夢を達成できるという意味ではすごくやる仕事ではないかなとどうですか。我々の動画始まって以来のいい話。すごいまずい。いやいやとてもいい雲行き話。が怪しくなってきたんで。いやそんなことないです。大丈夫マークさん。つなぐ意識は。自分の時だけ良ければいいやっていう気持ちはちょっとあったなと思って。でも、僕も最初は実はあって穏やか作ったのはそれで父がやっぱ自然史でまあある意味成功してるわけですよ。その自然史にこう対抗というか。おんぶに抱っこで行きたくないと、親父を超えたいと。なあそうです。そういうちょっそういうとところ若い子そういうギラな感じでの実は穏やか。穏やかではあるけど穏やかの名前のちょっとギラギラもう満載なお酒ではあったんですけどね。ただそれでそういうものをやって父がやってなかったで父はその吟醸というのは絶対やらない自然酒が一番上だその精米60、70の純米酒が一番上でいいんだとそれ以上のものを作るとそれを下に見るようになるから絶対やらないとなるほど。かっこいいねすげえ話余計腹立たしいわみたいなんで俺は吟醸やるなるほど。でその頃南部杜氏さんがいてやっぱ杜氏さんその頃は鑑評会で金賞をまあそうですね。南部杜氏の鑑評会もあって南部杜氏議場品評会で、10位以内になるとその台の登れたんですよで杜氏が「銀醸やりてえな」やってみっかどうせ親父気がつかねえしので実は穏やか始めたんですけどでやっぱりずっともう20年ぐらいやってきて、まあ、徐々にですねその穏やかと自然史を競う必要ない親父を超える人の親父に足していけばより強いものをその子供たちに残せるっていうふうに、まあ、だんだんこう自然にこうそういうものに気持ちが変わっていったので多分やっぱそういうもう必然的なこう流れ逆にそのねその若さでもうなんかこう調和みたいなこと言ってると逆にちょっと怖いわ超えてやりたい感はありますよね。やっぱね親父からも俺は超えらんないだろう圧ありますし。そうなんですある時期のエネルギーとしては必要なのかもしれないしその若い頃はこんな今穏やかだけどなんかこう行く先々であんたに酒の何が分かんないバンみたいな荒れてた時期がありましたぶっと若かったんですか。壁を殴った弱かったけどちょっとこう荒くれ僕継いだ頃ってやっぱりこう日本酒全体が落ちてきて、一生懸命やってんだけど毎年売り上げが下がって俺らも何かしたかとみたいなでこうなんか酒らしてて自然酒甘いから今時じゃねえから売れねえから言われるとお前に何が分かるんやみたいなことで毎日晩のように喧嘩をしてたその若い時代を知ってる人がこう結婚する話になった時にあいつだけやめとった方がいいあいつはやめた方がいいそういうことを言われ穏やかじゃましたないやつだとそういうからそういう時期もある出会いとしてはじゃ
15年前ぐらいですか。でも蔵元にはなっなってましたね。てなってでたまたまその友人と行ったジャズバーに彼女がいて、初めて会った時に気にはなってた。新田本家の社長来たって最終目標はになりたい。ラムネのような爽やかな匂いがします。あっさりしてるけど